ネルシーニョ監督に来ていただきました。柏で10日ほどトレーニングを積んでからグアムキャンプがいよいよスタートしましたけれども、ここまでのステップは順調でしょうか。Estão indo bem. Eu acho que ainda nós estamos no início da parte de treinamento com a bola, né? Logicamente, ainda nós estamos procurando readquirir o ritmo do ano passado e o condicionamento físico também, né? Então está tudo dentro da normalidade, os treinamentos. 非常に順調にいっていますね。今ボールを使い始めてトレーニングしている段階ですけども、我々のチームの去年のペースですね、あそこに持っていくように、徐々に練習の中でフィジカル的にもテクニカル的にも順調にいっております。昨シーズン優勝を成し遂げまして、チームとしても大きな自信をつかんだと思いますけれども、今年の選手たちのシーズンスタートの時点での何か表情に違いなどは感じますか？Conquistou grande confiança com o título, né, do ano passado. Esse ano o senhor está vendo alguma diferença no astral deles? Não, o grupo voltou muito bem, voltou com um astral bom, voltou com muita disposição, né, e estão dentro dos trabalhos, dando assim uma resposta muito positiva para nós. Né? E a gente, com esses resultados iniciais, nós estamos muito otimistas para esse ano também. すごくいい、それぞれがいい表情で戻ってきてますし、練習の雰囲気からいいですからね。
まあ、彼らの、そのグラウンド内での、そのどういう練習であってもすごくいい手応えをこう感じさせてくれてますんで、今の時期にこういう状況にあるということは非常に今年も期待を持っています。今年は全てのチームにターゲットにされるような、柏レイソルになると思いますけれども、このさらに難しくなるであろうシーズンをどう戦い抜いて、行かれようと思っていらっしゃいますか。柏レイソルは今年のチームは非常に難しくなるであろうシーズンを戦い抜いて行かれようと思っていらっしゃいますか。柏レイソルは今年のチームは非常に難しくなるであろうシーズンを戦い抜いて行かれようと思っています。Né? Eu acho que o campeonato da G-League é sempre muito difícil para todos os participantes. E o Rei Sol, ele está se preparando para enfrentar as dificuldades. Seja qual for os obstáculos, nós vamos estar preparados para buscar as vitórias como aconteceu no passado.2011年と同じように難しいシーズンになると思っています。まあ、J リーグは本当に毎年全参加チームにとって非常にハードな難しい大会だと思っていますので、今年もいろんな困難もありますし、これから出てくるであろうその障害であるとか、そういったものをこう立ち向かって解決していく準備をレイソルはしています。今年も本当に去年と同じようにヴィトーリアを目指して戦っていこうと思っています。ACL というタフな、また新たな戦いもありますけれども、どんなイメージを持たれていますか。uma competição que nós vamos valorizar. Eu acho que é um campeonato internacional, né? E nós temos que procurar representar o futebol do Japão da melhor maneira possível.Então o Rei Sol está se preparando para isso também, para ter condições de jogar a ACL e de também jogar a G-League. やはり本当に非常に価値のある大会ですから、世界大会でもありますし、日本を代表するチームとしてレイソルは本当にできる限りの成果を残したいと思っています。ACL もしっかりとこう結果を残せる準備をし、J リーグでも同じように結果を残せる準備をしていこうと。思っています。柏のサポーターはネルシーノ監督に少しでも長くいてほしいと思っていると思いますけれども、サポーターに最後にメッセージをお願いします。Bom, nós esperamos contar com o apoio maciço deles, né? Eles foram muito importantes no ano 2011, né? Tiveram uma participação de carinho com os atletas, com o time, e nós esperamos a presença deles no nosso estádio, principalmente, para incentivar, para apoiar o time dentro do campo. 本当にうちのサポーターの力というのは非常に大きいので、2011年も本当にみんなの皆さんのその支えが、そして選手に対するチームに対する愛情というのが非常に我々のその成功を呼び寄せたと思いますので、今年も変わらぬ声援と応援を期待しています。リカルド・ロボ選手に来ていただきました。いよいよキャンプがスタートしましたけれども、コンディションはいかがですか。Melhorando a cada dia, né? Agora estamos fazendo trabalho mais específico, né? Com bola, né? Trabalho tático, coletivo. E é só o começo ainda, né? Ainda temMais uma semana de acampamento, então a tendência é melhorar cada dia mais. 日々良くなってますね。今チームもそのボールを使って戦術的なこととかグループ練習始まったので、まだ1週間ありますし、徐々に良くなっていくと思います。チームにはもう慣れてきましたか。じゃあアダプトのチーム。Sim, sim. Eu acho que só mais a parte física, né, que ainda tá um pouco abaixo, né. Mas em relação ao entrosamento, acho que já tá encaminhado, já tá entrando num ritmo já bom, né.Com os treinos aí, cada dia mais vai melhorando, vai conhecendo melhor a cada um, né? A característica de cada um. Só mais a parte física mesmo, que é para aprimorar. Mas, そうですね。ちょっとフィジカルのところがまだ少し間に合ってないというのは自分で感じてるんですけども、グラウンドの中でのその連携とか、あとは選手とのこの関係とかは、普通にこう馴染んできたなと思います。あとはフィジカルのところだけだと思っています。初めての J1 の舞台になりますけれども、どんなイメージを持たれていますか。
evoluiu bastante, né? Tem bastante jogadores de qualidade, times muito fortes. Tive a oportunidade já de jogar com alguns times grandes na Tenohai, né? Então, eu, particularmente, eu acho que é mais fácil, né? A segunda é mais corrida, muita correria. Na primeira tem mais cadência, dá para jogar mais, tem mais espaço. Então, acho que eu vou conseguir me adaptar muito bem, né? Mas é de alto nível, com certeza. またさらにレベルが上がったリーグだと思います。天皇杯でまたそのビッグチーム J1 のビッグチームとこうやる機会もあったんですけども、やはりレベルも高いですし、非常に技術の高い選手が多いと、自分はそっちの方がこうやりやすいだろうと思います。やっぱり J2 は非常にもう攻守が速くて、やはり動き回るという結構目まぐるしいサッカーなんですけども、 J2 はやはりその技術のある選手が時間を作ったりリズムを作ってこうスペースも生まれてくると思うので、馴染んできたら自分はそっちの方がやりやすいリーグだと思います。チャンピオンチームからのオファーということで相当期待されている証だと思うんですけれども、いや、essa tipo a oferta, né, como que fala, a proposta que recebeu, que o time campeão deu a proposta para jogador, essa é uma prova de uma expectativa grande, né, em cima de você. É, com certeza, né, se eu tive essa sondagem, se eu tive essa proposta de hoje poder estar aqui, é porque eu fiz por merecer, né, nesses dois anos de Japão. Eu consegui render bastante, fazer muitos gols onde eu estava. Então, com certeza, né, o Nelson viu em mim um jogador que vai ajudar muito o time a buscar de novo o título, né? やはりそうですね。自分が本当に2年間前いたチームで結果を残せたと、たくさん点が取れたからこういうチャンスがもらえたというのは思ってます。やはりもうネウスヨからこう見られて、見てもらって、自分が来ることによって次のタイトルを取ると、また連覇に向けて必要な選手だというふうにこう評価してくれたというのは自分も自覚しています。栃木の話が出ましたけれども、一緒にプレーしていた渡辺選手がロボ選手のことをかなりこう真面目にやって、守備もしっかりやってくれる優秀な選手だと話していました。今日、鍋コメントをソブリムセネロボ、ロボケ、ロボのエセレンシジョガドル、キャージューダ、タトラマーカーソン、キモナタキ。É isso mesmo. Não tem muito o que falar. そうだと思います。あまり言うことはないですね。はい。言ってくれてると思います。ちょっとサッカーとは関係ないかもしれませんけれども、ロボ選手の奥様はワールドクラスの美人だという噂を聞きました。Um pouquinho fora do futebol, né? Ouviu que o sua esposa é a aparência, número de, assim, nível de mundial. Como é que é? Assim, tá falando que sua esposa. Aparência da sua esposa. É modelo? É, nível de mundo, mundial. É? Pô, que bom, fico feliz, né? Também, minha esposa é bem bonita mesmo. Escolhi, fui bem na minha escolha, né? Então, é isso mesmo. Só ter, eu tenho que ter feliz, mas, realmente, eu acho que eu sou uma mulher que eu tenho, então, eu acho que eu tenho que escolher. 柏のサポーターは早くロボ選手のプレーが見たいと思っていると思います。最後にその期待を寄せているサポーターにメッセージをお願いします。メッセージを寄せているサポーターにメッセージをお願いします。Esperando ver o seu jogo. Dizer que eu tô bem feliz de estar aqui, né? Que já senti o poder deles, né? Na torcida, já joguei contra, já vi como é que é, como eles apoiam, como eles ajudam o time, né? Então tenho certeza que isso ao meu favor vai ser muito bom. Então que eles possam nos ajudar, né? O ano inteiro vai ser um ano muito longo, um ano muito difícil. E com certeza a ajuda deles vai ser primordial para a gente conseguir os resultados positivos. Né? 本当にここに来れる、このチームに来れることができて、非常に自分は嬉しく思っていますし、やっぱり実際対戦して、レースのサポーターの力というのは実感していますので、本当にその力が自分の味方になるのかと思うと非常に心強いですね。やはりこういう厳しいシーズンを戦っていく中で、いい結果を残すために、皆さんの力が非常に必要になりますので、すごく期待しています。ありがとうございました。いたしまして。大谷選手に来ていただきました。自主トレでも来ていて、今シーズンは2度目のグアムになりますね。そうですね。戻ってきた感じです。コンディションはいかがですか？柏がずいぶん寒かったので、あったかいところに入って、やっぱり体も動きますし、みんなの表情も明るくなってるなっていう印象は持ってます。優勝して取材も非常に多くて、オフも忙しかったんじゃないですか？いや、北地さんが忙しかったんじゃないですかね。チャンピオンとして迎えるシーズンになります。大谷選手にとってはどんな風に新たなシーズンを捉えてますか？やっぱ周りのチームの見る目も変わってると思いますし、レースに対してどう勝つかっていうところも研究されると思うんですけど、こういうふうになるのは自分たちが望んでいたものですし、新しく ACL にも参加できるので、
まあ、その中で特別何かをするっていうよりは今までネルシーニョ監督が来てから継続してきたことをまた今年も続けてより新しく入った選手含めて質を高めていけたらいい結果が待っていると思います。そんな中で大谷選手ご自身の個人的な目標を聞かせてください。まあ、去年は得点数を言ったんですけどちょっとあれだったので去年怪我もあったということで今年はやっぱそういう部分もなくして全試合試合に出るっていうことを一番大きな目標としてやりたいと思ってます。プレーエリアを少し上げていきたいなんていう話も、以前されてましたけれども。そうですね、それは、まあ、ゴールを奪うであったり決定的な場面を増やすというよりは、まあ、ボランチの選手たちのプレーエリアが少しでも上がればセカンドボールへの反応であったり、まあ、チームをコンパクトにする意味も含めてできると思うので、まあ、その時その時によって変わりますけど、まあ、そこは少し意識をしてやりたい部分ではありますね。クラブワールドカップを戦っている時は大会中にこうチームが成長していく感じを、感覚として感じていたと思いますけれども、その感覚は今もこう継続されている感じですかね。そうですね、まあ、新しく入った選手がいるとはいえ、まあ、チームはやってきたことを継続しているだけなので、やっぱり去年よりも今年の方がもちろんスムーズですし、そういう意味ではすごくメンタル的にも全員がタフに多少なったと思ってますし、やっぱり目標が高くなったことでチームとしての意識もより高くなったんではないかなとは感じてはいますね。ACL ではいろいろなこうサッカーをするチームと戦うことになりますけれども、勝ち抜いていくことに必要な部分はどんなところだと大谷選手は感じてますか。まあ、クラブワールドカップ経験させてもらってやっぱり J リーグでやっていることと同じことをやっていればある程度自分たちの戦いができるとはいう自信は持ちましたけど、やっぱ本当最後ゴールっていうところで結果を残さなければ先に進めないっていうのも突きつけられたので、そこはチームとしてチャンスを増やすとこも必要ですし、まあ、それプラスあとアウェーの戦いもあるので選手全員が移動など含めてやっぱタフになる必要があると思います。相当なこうタフなシーズンになることはもう覚悟されている感じですね。それは望んでたことなので、まあ、楽しみも大きいですし、まあ、監督からもミーティングで今年狙えるタイトルであったり次につながる大会っていうものをはっきり説明されて数字でも説明してもらったので、もう全員がしっかり1年を通したものを見ているので早くやりたい気持ちの方が強いですね。ユースの頃から慣れ親しんでいる日立大のスタジアムも今年から、さらに大きくなりまして、頼もしいサポーターがまた後押ししてくれると思いますけれども、最後にそのサポーターにメッセージをお願いします。まあ、スタジアムが大きくなったと言ってもやっぱりチームとして魅力のあるサッカーをやらなければ、まあ、そういう成績も残さなければお客さんはやっぱ増えないので、やっぱり自分たちは勝つことを前提に、まあ、プラス魅力あるサッカーをしてお客さんを増やしたいと思いますし、やっぱりサポーターの方の後押しっていうのはものすごく日立大で受ける影響は大きいので、まあ、今年も皆さんと一緒に喜べるゲームを数多くやりたいなと思いますし、まあ、ホームでは絶対負けない戦いをしたいですね。厳しいキャンプになると思いますけれども、この後も頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。北島選手に来ていただきました。ついにキャンプがスタートしましたけれども、チームの雰囲気はいかがですか。そうですね、しっかりみんな、いいトレーニング積めてますし、いい緊張感の中で、みんなが去年から引き続く競争を、やれていると思います。ご自身のコンディションはいかがですか。去年よりもこのグアムの暑さに順応するのも早かったし、体のキレも去年のグアムキャンプよりも感じているので、すごくいい感じでやれていると思います。またフォワードも人数が増えてさらに競争が激しくなりますね。まあ、毎年のことなんで、競争の社会に生きているわけなんでね、まあ、そこは競争できることに喜びを感じながら、それぞれがいいパフォーマンス出せるように頑張っていきたいと思います。
一人一人個性があると思いますけれども、北島選手はどんなところをさらに磨いていきたいと今季は思ってますか？去年までの得点パターンだったセンタリングからのシュートとか、ワンタッチで決めていくゴールはこれからももちろんですけど、強引な形でのシュートとかね、そういうものも少し今年は増やしていきたいなと思ってます。J リーグのチャンピオンとして迎えるシーズンですけれども、何かいつもと違うシーズンになるような部分はありますか？どうですかね。ACL が今年があるっていう、そっちの方が強いですよね。チャンピオンだからどうとかっていうより ACL があって、J リーグもあってっていう、そっちの方が強いですね。ACL は初めてのクラブにとって舞台になりますけれども、どんなイメージを持ってますか？やっぱり移動とかが大変だったり、日程が過密になったりっていう部分はあると思うんですけどね、僕たちが望んでた、場所っていうか望んでたことなんで、あんまりネガティブに思ってないですし、ACL っていうものを取りに行くっていう思いはチーム全体もすごく強いです。ここ数年は日本勢が割と苦戦している戦いが続いてますけれども、そういう意味では日本を代表して戦うということに責任感もかなり増すんじゃないですか？確かにそうだと思いますね。本当さっきも言ったように ACL に勝ちたいっていう ACL のモチベーションは本当に高いので、ACL チームみんなで狙って、で J リーグも J リーグでちゃんと狙うと、どっちも取りに行く気持ちはすごく強く持ってるし、基本的に僕たちというかネルシーニョ監督のスタイルは目の前の試合を 100% で戦うっていうスタンスなん で、その 100% を常に出せるようにやっていけたらいいなと思います。上昇軍団としてこう確立していくためには本当に重要なシーズンになりますね。そう思いますね。いつもレイソルのそばにタイトルがあるように、いつでもこう上昇って言われるためには今年タイトルっていうものがものすごく必要になってくると思うんで、必ずタイトルを取りたいと思います。では最後にたくさんのサポーターにメッセージをお願いします。今年も熱いサッカー見せて、サポーターの皆さんに1試合でも多く喜んでもらえるように頑張りますんで、新しくなる日立時代にも、ぜひたくさんのサポーターが来てくれることを祈ってます。一緒に戦いましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。